何今の、何が起きてるの？最新のパソコンを買うんだ。フラッシュは平気だったかい？アルバム行きだな。それは私が決めるの。約束したでしょ。ねえマックス、ちょっと顔真っ青だけど大丈夫？うん、ちょっと多分大丈夫。よし、じゃあクロエ決めてくれ。そうね、家族アルバムに保存ということで。どうなってるの？はいはい、ところで、おじさんがいる。そうだな。クロエはまだ子供。そんなに前まで戻ったの？パンケーキのこと？フランスではクレープって。18歳の私が13歳の自分の中に。朝ごはんが食べたければね。ウィ、じゃあ卵を割ります。卵はいくつ使うんだ？ママは適当だよ。おばさんはおじさんを本当に愛している。そうだね。じゃあ何個？まさかシェフを疑って。今度は私が取るよ。はい、ポーズ。スターにしてよ。若く見えるようにな。るのか？本当にシェフのつもりなんだ。ママがいない時はね。知らないよ。とても幸せで屈託のないクロエ。私が変えない限り、もう二度と。自分の家族みたいに大好きだったおじさん、今日死なせるわけにはいかない。絶対に。前にも見たのを覚えている。もしもし？そういえば、こんなの読んでたね。でも、この日を境に。ジョイス、クロエたちと朝ごはんを作ってたとこさ。ツーホエールズでやって。こんなに散らかして、一緒にいろんな絵を描いて楽しかった。ああ、買い物ね。もちろん迎えに行く。クロエは漫画好きだった。この紙。モカにありつけるかもしれないしね。すぐ行くよ。素敵なスノードーム。おじさんを車に乗せたら、また。セーブマートまで女王陛下を迎えに。結局旅行は実現しなかった。ことになった。平民の食料をたくさん買い込んだみたいなのでね。バカみたい。懐かしい。夜一緒に映画を見たっけ。鍵はどこに行った？汚い言葉1ドル罰金。罰金じゃなくて大。うちはこういう家族写真撮ったことないな。大学資金な。鍵はこれ。忘れてた。東大。発見。こんなところにいたのか。鍵を閉めといてくれよ。仲良く遊んで家を壊さないように。あとワインの試飲会はダメだぞ。言うこと聞かないと。ママ特製のサーモンサプライズとチョコレートケーキはお預けだ。マックスはどうするんだい？マックスはずっといるの？そうだったな。ママがいないときはね。スーホエールズダイナーに電話しておばさんに警告できる。電話番号さえあれば。スーホエールズの電話番号。これでおばさんに警告できる。あ、もしもし。ジョイス・プライスはいますか？もう帰った。
確かですか？わかりました。すみません。はい、どうも。よし、線を抜いた。ジャイス。よし。家電にもかけたのかい？クロエたちと朝ごはんを作ってたとこさ。ツーホエールズで雇って。ああ、買い物ね。もちろん迎えに行く。モカにありつけるかもしれないしね。すぐ行くよ。じゃあ。さて、セーブマートまで女王陛下を迎えに行くことになった。平民の食料をたくさん買い込んだみ。確かにここに置いたのに、うん、おーい、鍵を応答せよ。まったく、もう二度とあの店で買わないぞ。バスでも行けますよね。バス停はすぐそこだし。確かにね、明暗だ、マックス。そうそう、バスはいいですよ。15分おきに来るし、おじさんとおばさんと買い物袋を乗せる場所もいっぱいあるし、環境にもいいし。もうそのつもりだよ。ではバス停に行こう。ジョイスに怒られなきゃいいが。今日のマックス絶対おかしい。大丈夫？クロエやったよ大成功だよちょっと、ちゃんと聞いてる？マクシン。 LA の友達はオレゴン今雨で寒いって。マクシンって呼んだ。だからあんな笑いちょうこと。この夏は一度も雨降らなかった。ごめんごめん、マックスって呼ぶ約束だよね。そう怒らないで。お詫びの印に後であれ渡すからさ。何ぼーっとしてんの？なんか様子が変だよ。大丈夫？やっぱりボルテックスに入れたの間違いだったな。コートには誰も入れたくないんでしょ？そんなこと言ってないし。ウォーレン、ステラと付き合ってるの？そんな、何もかもめちゃくちゃだ。他には何が変わったの？クロエは？Thank you.
ックスじゃないか。一体いつシアトルから帰ってきたんだい。またこうやって君に会えるとは思わなかったよ。いえ、あのクロエは今どこに。クロエは君とはずっと会いたがってたんだ。待ってね。クロエ、お客さんだよ。